上手が低いでしょ、あ、じゃあ上手低いでしょ、投げてきれいですね、大丈夫スミード号、あら西方大丈夫、東十両7枚目吹田の部屋、西方隅田川、西十両4枚目加賀の戸部屋。ただこれ捕まんないとね、いなすと思うよ、うん、そうだね、大丈夫が、うん、ただ隅田今場所前出るからね、うん、前出てらね、いなし効かないからね、うん、好調同士ですよ、でも隙道山引かったらね、あの大丈夫、すごいいい相撲だったからね、うんうん、あれも良かったしね、うん、時間です、さあ制限時間いっぱい、まあ、隅田としてもとにかく左の前回しを引きたいでしょうね、ね、で食いつきたいですね、うん、あの昨日勝ったね、あれも電車道だったでしょ、そうです、ね、あれもやっぱり一番いいのはあの左出しですよね、はい、勝った方が重要でしょ、うん、ただそこをうまく切れば大丈夫としても、ね、うん、勝機十分であります、制限時間いっぱい、気よい立ち当たった、当たった、ああ大丈夫だ、ああ、やめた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 、隅田だろうね、隅田だね、報いはつきませんか、逆に引いた、逆転したね、今ね、隅田川の勝ち、スピード号を重量優勝だ、おめでとう。よし、これで決めたぞ、めんどくさい、めんどくさい、いやだって、ちょっと参拝になったことがめんどくさい、あ、そっか、隅田川には皆がせ、幕内はまだなきゃいないし、あ、そっか、東方、隅田川、東十両4枚目、加賀の戸部屋、西方、皆がせ、東十両5枚目、押し切り部屋、さあ、土俵上は隅田川、対するは皆がせであります、さあ、加賀の戸さん、はい、隅田川も今場所はね、なかなかいい相撲を取ってますからね、はい、今日の相手が水瀬ということで、まあ、同じようなタイプでね、低い体勢から当たるっていう両者ですけどね、そうですね、ねえ、うん、あの送り出しで勝ってますから、あ、左をさせるんですかね、とにかく立ち合いの圧力でどうやって相手をこう横に向かすかっていう、そうですね、優勝勝ってますからね、隅田もね、なんとしても勝ちたいところです、小兵同士、さあ2敗の隅田、今日の相手が水瀬、制限時間いっぱい、あ、いけ、隅田違った、隅田川の勝ち、隅田川はでも上田通じてるんだよ、そんなにさ、なんで喜ぶのか、やっぱ名誉も欲しい、名誉も欲しい、幕尻の方まで行ったんですけどね、あ、よろしいかいですよ、吉野ひかりには隅田が東方、吉野ひかり、東前頭7枚目、鴨川部屋、西方、隅田川、東前頭12枚目、加賀の戸部屋、さあ、土俵上は吉野ひかり対するは隅田川の一番であります、さあ、鴨川さん、はい、ご紹介、まあ、鴨川さんの部屋はね、はい、今場所はすごい大躍進でね、来場所はね、番付見るのが楽しみだと思いますが、まあ、その平安頭の吉野ひかり、はい、まあ、ここでね、ちょっと苦しいかと思いましたけど、まあ、中盤4連勝も含めてね、はい、今日まで5勝5敗という成績、今日、休勤相撲じゃん、うん、で対戦成績、過去1回勝ってますからね、これどう、なんで勝ったの、上上、はい、なんで買ったのこれ、あの吉野ひかりとあれ、うん、ちょっと待ってね、あれこれ、お待ちください、吉野ひかりの名前が信頼者当たったやん、隅田川挟み込み、みなしか、まあでもこの辺はね、やっぱり部屋のね、どうですか、勢いをありするためにはね、やっぱり部屋頭なんか勝たないとね、この辺がね、喜べませんからね、あでも隅田もこう差しにくい相手ですからね、対する隅田はご紹介でしょ、ご紹介です、隅田も初のね、少しかけて幕の内勝ち、いや、お互いご紹介じゃん、そうなんだよ、そういう意味ではこうお互いにこっちを譲れないところもあるでしょうしね、そうだけど勝ち目はどこかにどれが勝つんだろう、組まなくて叩いてるのもやっぱり、そうですね、あ、じゃあ共にちっちゃいからこの組み手はいい、組み手はいいんですよ、さ
させないもんな。そっかでしょうかね。もう当たっちゃう。どうですか。いいですよ。時間です。さあ共に勝ちたいのはもう 120% でございます。両者制限時間いっぱい、頑張りましょう。どうぞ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 どう投げとったよ。うわってないな。隅田川。隅田が投げとったよ。いや、ガッツリ捕まえちゃったからね。紙の力士たちだが個性があり得意技も違うという。チコロン、これはね、投げ師。投げますか。投げ師。紙ですけど。これは投げるんですよ。その一番投げが強いと思う。投げ師。これは隅田川って言うんですけど。隅田川。これは投げに弱い。あ弱いんですね。逆にいつもこれとこれを戦わせると、99% 投げでこれ勝つから。あら。あら、得意技なんですねっていう。本当に単なる紙の力士で、それぞれ得意技があるというのか。まあ、それでは早速ね、ちょっと取り組みを見せていただきましょう。はい、ぜひぜひ。はい、ということは絶対にその黄色の回しの、はい、何でしたっけ。チコロミ。チコロミが勝つんですね、上手投げで。さあ制限時間いっぱい、チコロミって話は隅田川。これ毎回言いますよ。当たった当たった。紙相撲歴30年の男が言うには、同じ紙の力士でもそれぞれ個性が違うらしい。ということは絶対にその黄色の回しの、はい、何でしたっけ。チコロミ。チコロミが勝つんですね、上手投げで。さあ制限時間いっぱい、チコロミ対するは隅田川。これ毎回言います。当たった当たった。上手引いた上手引いた上手投げ、チコロミぐるぐるっと打って上手投げ。はい、上手投げ。ほら、勝つんですね。やだー、しゃべれ。見ててください、ほら、いきますよ。上手投げ。強かったね、今。きれいに右上手、うん、イエイってやったらパンって倒れてたな。得手不得手がずっと分かってくると、ね、対戦しても面白いんですね。5年10年20年手垢まみれになるまで稽古を繰り返し、その素質に磨きをかけた者だけが本当に強い力士となるのだ。それ浴びせ倒し。土俵の上は紙の遊びを超越した高度な技の応酬。実に30を超えるという紙相撲の決まり手。強い力士となれば得意技を身につけている。東の横綱花房の得意技は鋭い出足で喉輪を決めての押し倒し。前傾気味で重心の高い花房ならではの技。あんこ型で重心の低い案の定は立ち合いで激しく相手を突き上げ、上手をかいくぐって左を差す。そして時計回りに押しまくる寄り切りが得意技。大きく湾曲した上手が特徴のシコロウミ。その得意技は上手投げ。まさにその瞬間、飛びかかるようにして巨大な上手を振るい、相手をなぎ倒している。工夫を凝らして作った力士が狙い通りの技で白星を挙げる。親方にとっては至福の瞬間。これはでも水坂回転はでもね、ダメですよ、吉田さん。東隅田川。吉田も嫌なようになってるよな、これな、ひどいよな。チコロウミに隅田川。チコロウミが勝ってるよ。
土俵上は四股の身、対するは隅田川の一番になります。これもね、昔はね、もうぶん投げられ一本でしたけど、一回ね、最近ですね、うん、なかなかこう踏ん張れるようになりましたんですね。さあ、隅田も先場所はね、ドドッとね、落ちまして11連敗しましたからね、うん、今場所はまあ、さすがにこの位置ではね、5勝4敗、あと1連敗勝ち越しまで来ております。シコローニも今日勝てば勝ち越し、ともに勝ったら勝ち越しという一番であります。さあ、肩越しからの上手投げか、うまく盛り込みたいですね。お願いしますよ、うまく盛り込んで、うまく。これで、作って5000人って言ってた。制限時間いっぱい。さあ、もぐりこい。きょい。立ち回って、あった。あ、きょい。さあ、もぐりこい、こらえ。危ね。今日は下からよく前に出ました、隅田川。危なかったけどね。すごい、みんなが7勝しちゃった。映ってる。花田さん、ほら、花田さんのさ、三つ揃いあるでしょ、うん、これ違うんだよね。こっちが新バージョンなんだよ、花田さん、うん、これ旧バージョンなんで、新バージョンの なんで変わっちゃったんだろう。よいしょよいしょー、よいしょー、はい、写真撮ります。すごいじゃん、ものすごいフラッシュの数じゃん。なんだの、すごい、ね、報道陣がすごい、今日は大丈夫じゃん、もういいの、ちょっと待って、話せよ、どんだけ嫌がってたら、俺には一生懸命写真撮るじゃん。もうグニグニ、あ、ちょっとバランス変わってきた。ええー、やめてよ。今日写真撮るのが最後にやる感じになっちゃう。そうしたら。俺は場所から随時配信だから。花田さん、こんにちは。